あー、美味しかったね。ね、特にこのローストビーフのなんかこれ、すっごい良かった。それね。あ、でもいいの？水木残ってるよ。ほら、食べなよ。なんか食欲ないから。そっか。じゃあ私は食べちゃうよ。いいよ。なんかそう言われるといいや。何それ。さ、それより話したいことなんだけど。ああ、そうだよね。なんかあるから集まったんだもんね。うん。水木なかった。いや、実はね、うん。この前のほら、あの子のこと。ああ、ごめん。なんで謝るの？そうだよ。謝ることないでしょ。だってこういうのはさ、あんまり話さない方がいいじゃそうだけど、ん。だからまあ、なんとなくね。いいよ、いいよ。でもやっぱ、いいや。いや、話そう。それね。マヤも本当はずっと誰かと話したかったから。そうなの？うん。私も本当はずっと話したかったよ。あの子のこと。そっか。うん。いや、なんか、だってさ、忘れられるわけないっていうか、うん。あんまり考えない方がいいって分かってるんだけどさ、でもやっぱ一緒にいたから、そうだよね。ここも、だって、うん、あの子が教えてくれたから、そうだったの？うん。あの日の前日にね、なんか、芸祭でコラボする店探してたとかで、美味しいから今日行かないって水木と私に言ってくれてさ。え、だから今日ここ誘ったの？うん、よかったの、マヤいて。え、水木とアキカ二人だけじゃなくて。マヤにもいてほしかったから話すなら。私も、二人だけじゃ耐えられないから、多分。あ、そっか。なんかごめん。だから謝んないでよ。だってもう終わったことだし。あ、そうだよね。もう全部終わったもんね。うん、半年。あ、もうそんなに経つか。私の中では、あの子まだずっと隣にいて、今日もいるのに。そっか。うん。始まっちゃうね。もうすぐ、芸祭。ね。あの子いないのに。そういうこと言わないでよ。あ、ごめん。いいけどね。私もっとあの子のこと見ておけばよかったってずっと思っててさ。うん。あの時、あの子がご飯誘ってくれた日さ、私たち忙しくて、うちら、公演前だったもんね。そう、稽古で結構疲れちゃってたの。行こうと思えば行けたんだけどね、次の日朝からバイトだったし、なんかその日は気分じゃなかったっていうか、うん、そういう時あるもんね。だから別にまた今度でいいかなみたいに言ったの。そしたら彼女、あ、そうだよね、ごめんって。私は全然行けたんだけど、水木疲れてそうだったから、なんかいいかなーって。公演終わって一段落したらでいいよなって思ってて、その日はバイバイした。まさか、だってそんなことになるなんて思わなかったから。うん、そうだったんだ。うん。でもやっぱなんか悪いことしたなっていうか、あの時断らなかったらあの子はまだいるのかもしれないとか考えちゃうんだよね。でもさ、しょうがなかったじゃん。あの時、本当もうあとちょっとで本番でさ、私たちも切羽詰まってたんだよ。私ももう結構やばいなってなってたから。そうだよね。あ、あの劇、よかったよね。二人のよかったよね。私も正直楽しかった。嫌なこと忘れられたし。あの子に見せたかったのにな。楽しみにしてるねとか言ってさ、チケットもさ、一番に買ってくれたのにね。そうだよ。だからそんな
いなくなるなんて思わないじゃん。うん。マヤさ、2人にずっと言えなかったことあったんだよね。何？いや、なんか、うん。あの子が校舎のあのテラスで外眺めてるの何度か見たんだ。え、そうだったの？うん。ゼミの終わりに空眺めるとさ、あの子が毎回同じところから下覗いてたの。え、なんでもっと早く言ってくれなかったの？あ、ごめん。でもだって言えないよ、そんなこと。信じらんない。ごめん。どうしてそんな大事なこと黙ってたの？なんであの子がいた時に話してくれなかったの？私知らなかったよ、あの子があそこにいたこと。ねえ、マヤ、なんで言ってくれなかったの？ちょっとやめてよ。ごめん。あの時はさ、あそこの場所が好きなんだなって思っただけだったから、マヤが空を見るの好きみたいに、あの子も下見るの好きなのかなって、それだけだと思うじゃん。そっか。だからなんか、全然そこから飛ぶとか思ってなくて。帰り道、ニュースで知ったんだけどさ、あの動画に映ってたの見たとき、怖くて、もうその後、しばらくそこ近寄らなかった。今もまだ、あそこ見れない。それで、最近まで私のことも避けてたの？避けてたわけではないけど、でも、なんか、ごめん。そんなの死んでも聞きたくなかった。やめてよ。話してくれたんだよ。私がマヤだったらそんなことアキカに言えないよ。あの子とアキカ一番仲良かったから。でも私たちってほら、仲いいのに、マヤのことも信じてたのに。ごめん。もういいよ。でも、なんで今更言ってくれたの？なんか、あの子のことを止めることできたのかもしれないって思ってたんだ、ずっと。今もどうしようもなくしんどくてさ。いや、だから、なんか、そのこと誰かに話したかった。そっか。なんであの時、あの子があそこに何度か立ってた時、声かけなかったんだろうってずっと思ってる。そんなのさ、知らなかったんだから、もう仕方ないよ。そうなんだけど、もし私が気づいてたらって考えちゃうんだよ。私もあの時ここ来ればよかった。そう思っちゃうよね。うん。私のせいだって思っちゃうよ。全部。マヤもそう思ってた。そっか。私が一番そう思ってるよ。私、本当は知ってたんだよ。あの子が死にたいって思ってたこと。うん。私と水木は公園あったでしょ。うん。あの子だけ、あの時何にもなくて。だから、私なんか生きてちゃいけないって言ってたんだよ。あの子。そんなことないのに。私もそう思ったよ。でも私の立場じゃ慰めようにもさ、何もできなくて。抱きしめたけど、いつもみたいに。期間にギュッとしてもらうと落ち着くもんね。そうだったらよかったんだけど、あの子には届かなかったのかも。あの子の話、もっとちゃんと聞いてればよかった。大好きだったんだもんね。今も大好きだよ。ごめん。私も結構好きだったよ。大好きになるぐらい仲良くなりたかったな。なってほしかった。私たち4人でここ来たかった。
もうさ、どうしたらいいかわかんないよ、私。もうさっさと忘れたいの。立ち止まっててもどこにも進めないから。そうなのかな。うん。だってそれこそあの子のこと考えると、芸祭もなんかもうやりたくなくなっちゃうっていうか、でもあの子がやりたがってたからやりたいし、みたいな。そっか。なんかやりたいことも全部やりたくなくなっちゃって、このことも嫌いになっちゃいそうだったから。そうだよね。私は忘れたくなんかないよ。あの子も。水木もマヤも、みんな同じだけ大好きだから。うん。でも忘れないともうダメなんだよ。何もダメなことなんてないよ。ダメなんだって。ダメになってるけど、でも、覚えててもいいんじゃないの？ダメだよ。一回あの子から離れていろいろやらなきゃって思うんだよ、最近。まあ、確かにね。あの子のこと考えちゃうと、前は何もしない方がいいのかなって思う時あるよ。あんまそんなに関わり合ったわけじゃないのに。なんか、うん。でもなんか、あの子のためにもやらなくちゃとも思うんだよね。いろいろ。うん。だからさ、アキか、マヤ、何？もうさ、忘れよ、あの子のことは。どうしてそうなるの？どうしてって言われても、だってもう忘れないと。でも、水木も忘れたくないんでしょ？そうだよ。だから今こうなってるんだよ。じゃあいいじゃん。今のもずっと考えてれば。そうだよ。でもだって、それだと辛いから、私もう耐えられないから、耐えられないけどさ。アキカだって辛いんでしょ？そうだよ。もう忘れたいのに、頭にこびりついて離れないよ。あの子のこと。毎日考えてる。だから忘れよ。もう十分あの子のこと考えたから。でもだってあの子は私の大切な、わなんでそんなに彼女にすがりつくの？かんないけど、でもだって彼女はそこにいたから、だからなんかわかんないけど、忘れちゃいけない気がするんだよ。なんか、そうだけど、でもそこに立ち止まってたって何もならないよ。ただ私たちが苦しいだけ。どんなにあの子のこと考えても、大好きって思っても、あの子はもう戻ってこないんだよ。そうだけど、でも、もうじゃあいいよ。アキカだけずっとあの子のこと考えてれば、私たちのこともっと見てくれてもいいのに。あ、ごめん。謝んないでよ。ごめん。忘れて。あの子のこと。いや、私が今言ったこと。無理だよ、そんな。そっか。ごめん。なんで秋香まで謝んの？二人とも謝んないでよ。そういうのもういいよ。なんか、もうあの子にすがっててもダメな気がしてきた。そっか。でも、忘れちゃいけないんだよ。あの子は大切な仲間だから。一緒に演劇して、食べって笑って、ずっとそうやってきて、それなのに、なんで忘れないといけないの？水木だって忘れたくなんかないんじゃないの？そんなの、とっくに分かってるよ。じゃあどうして？どどうしてって。アキカだって忘れたくないんでしょ？だからさっきからそう言ってんじゃん。やめてよ、なんかそういうの。でも、だってそうでしょ？だから前に話したかったんじゃないの？そうだけど、そもそも、なんでマヤに話したかったの？わかんない。わかんないか。なんか、こうなるの分かってたから。ああ、私とアキカだけで話したらさ、私たちもう離れ離れになっちゃう気がして。私たちのことつないでくれたのはあの子だったから、あの子いなかったら私、アキカに出会ってなかったし、前のこともあの子いなかったら知らなかったんだよ。そうなったの？
うん。あの子がアキカと仲良かったから、私にアキカ紹介してくれたの。その後、アキカがマヤのこと紹介してくれたんだから、それはもう、あの子のおかげなんだよ。それは私のおかげでもあるよ。まあそうだけど、そっか。でも、あの子いなかったら、確かにそっか。うん。でもさ、忘れよだから、なんでそうなの？まあまあ、話がこうなんかずっと同じになっちゃってるよ。う。そうだね。私たち、なんか別れ話してるみたいだよ。ほら、見られてるよ、周りの人に。本当だ。店長さんに見られてる。あの人、優しそうだよね。あ、目そらした。だいぶ盗み聞きされてたかもね。やばいね。うちらやばい話してたよね。してた。マジでやばい、血話喧嘩してた。やめてよ。話振ったのそっちじゃん。あ、そうだよ。水木が始めたんだよ。うん、ごめん。別にいいけど、なんか、全部どうでもよくなってきちゃった。え、なんで？なんか、だってもう過ぎたことだし。うん、そうだね。笑ったらお腹空いちゃった。これ食べるわ。それ私のローストビーフ。美味しい。それ私のだったじゃん。でも食べていいって言ったじゃ言ったけど、ん。もう私のお腹の中だよ。もう、いいよ。なんかさ、んあの忘れてもいいのかな？そこ戻る。さっき2人の話聞いててさ、マヤも本当は忘れたくないんだよね。2人みたいに演劇学科とかじゃないし、本当挨拶してちょっと喋るくらいのあれだったけど、でもやっぱりこびりついてるんだよ。気になってたことも、助けられなかったことも、あの子自身のことも。私だって、あの子の笑顔忘れたくなんかないよ。ここ教えてくれた時のエクボ忘れたくない。じゃあどうしてどうして忘れたいってなるの？結局、忘れないと私はずっと立ち止まっちゃうから、あの子のことだけ考えて、他のことできなくなりそうだから。そっか。私さ、近鉄の公演の練習してるじゃん。稽古してる時は楽しいんだけどね。終わった後、家帰る時、友達とバイバイして家の鍵開けるとね、急に虚しくなっちゃって、なんか、あの子のこと考えちゃうんだよね。私、ジョバンニじゃないのに。前もなんかみんなと離れるとそうなるよ。2人みたいにさ、なんか思い出がすごいあったとかじゃないのにね。それこそ前なんかがあの子のことを考えてても、なんかそれは違うんじゃないかとか。でも、だからこそ、あの子のことを助けたかった。やっぱ考えちゃうよね。うん。だから、やっぱりさ、忘れられるわけないんだよ。でも忘れなきゃダメだよ。私たちはあの子と違って、これからがあるんだから。これからうん。やりたいことも、行きたい場所も、食べたいものも、見たいものも、何人もかもあるんだよ。私たちは。そっか。だから、とりあえず一旦忘れよう。私たちはまだ生きないといけないから。生きるのってしんどいね。そうね。でもそうしないと演劇できないから。確かに。生きてないと何者にもなる。でしょ？まあね、生きないと小説も書けないもんね。そうだよ。マヤももっと書かないと。やめてよ、今スランプ入ってるんですけど。そんなことないでしょ。いや、ある。なんか、あの子のことを考えちゃうと、どうしてもあの子のことばっか書いちゃって、書けなくなるの。ずっと書けてなくて、なんか。じゃあ、なおさら忘れよう。うん、あ、
私のこととか書きなよ。もうそうだよ。私のことも書いてよ。アキカと水木のこと？って何？って。いやだってそんなのさ、可愛いとしか書けないよ。やめてよ。何それ。いや、なんでもない。何？聞きたい。いやなんか、二人とも可愛いなって思っただけだよ。うるさいな。よし。決めた。何？水木のことも、アキカのことも書くよ。嬉しい、やった。それで、一緒にやろう、演劇。いいね。最高じゃん。でも、あの子のことも書くよ。なんで？マヤはあの子のことをもっと知りたいし、忘れたくないから。いいの？でもその代わり、ちゃんと前向くから。あの子のことも書くけど、水木のことも、アキカのことも、マヤのことも、ちゃんと書くから。うん。だから、水木もアキカも、無理に忘れないでもいいんだよ。そっか。そうだよ。あの子のこと忘れなくても、私たちは私たちの好きなことすればいいんだよ。あの子の分までやればいいんだよ。そうだよね。私のあの子のこと忘れなくないやっぱり。うん。じゃあ、前の台本で3人で4人のことやろうん。う。いいこと思いついた。何？びっくりした。それ、芸祭でやろマジ？お、いいじゃん。う。だよね。そしたら4人でやれるよ、芸祭。そっか。やろう。4人で芸祭。うん。そうだね。あの子もきっとやりたかったから。